はい、川崎フロンターレ公式 YouTube チャンネルをご覧の皆さん、こんにちは、西岡です。そして今日はスペシャルゲスト、中村健吾 FRO にお越しいただきました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日は何の日かと申しますと、ここは轟き、あ、そうですね、はい、一室ですね。はい、優勝報告会を行いまして、おめでとうございました。おめでとうございます、皆さん。いや、でもなんか場内一周いました、見ました。最後だけ見ました。最後だけスタッフが回れと、あ、分かりましたと、いいんですかっていう話ですけどね。フロンターレの一員として見てました、はい、今まで一番前の方だったんですけど、今回一応後ろということで締めてましたね。また新、そうですね、福田川崎市長、はい、中村健吾 FRO で、はい、ギュッと締めてました。立ち位置激変しましたねこういう機会も増えてまいりまして、今日はですね、本当です、熱いものと、はい、緩いものと、はい、真面目なものとそうでないものと取り混ぜて、はい、伺いたいと思いますので、よろしくお願いします、はい、最初のテーマ、中村健吾が選ぶ裏 MVP ということで。裏 MVP、はい、なるほど。もうこの裏というのはですね、まあ普通に J リーガーウォーズとかでシーズン MVP 発表されますけれども、うん、健吾さんの中でフロンターレのやっぱり今シーズンこいつがやってくれたっていうのと、ピッチ外でもやっぱり彼の存在は大きかったと、その表裏と言いましょうか、オンザピッチオフザピッチ、はい、中村さんだから知る、だから選ぶみたいな、はい、割とポンポンと出ました。あ、出ました。もう出てオンザピッチの裏と両方オフザピッチの、はい、出ました、出ました、はい、で私も影ということなんで、あ、西岡さんも重なったらごめんなさい。重なる可能性ありますね、これは。あ、本当ですか、はい、で私あの裏オフザピッチはあのよく存じ上げないので、あ、なるほど、そうですね、あのシーズン中のフロンターレの戦いを、はい、まあ、中継で見たり、そうですね、実況されていっぱいされましたからね、本当に、うん、今年のやっぱり優勝の立役者は、まあ、特に優勝だなっていう感じで、はい、わかりました。いいですか、はい、はい、では健吾さんは2つ書いてください。で私はもう1つね、はい、シンキングタイムスタート、一時音楽、あ、そういうのないですね、それも西岡さんが言うんですね何もないよ、なんか入る音は後で編集で今入りますよ多分ね、はい、この曲ですね、はい、合図が今入りました。そうです、そうです。はい、いいですか、西岡さんから。私のオンザピッチ裏 MVP はズバリ、はい、キャプテン谷口選手にします。その理由は、これはもう2021シーズンフロンターレのテーマは健吾ロスをどう補うか、もうこれに尽きたと僕は思ってます。ありがとうございます。やっぱりあまりにも大きな存在を失った今シーズンは、プレイヤーとしてプラスやっぱりチームをまとめる、あるいは牽引する大きな存在を失って、どうチームをまとめてるんですか、まとめるんですかっていうのが一番の僕テーマだったと思うんですよ。なるほど。戦力はもうタレントはいます、はい、で選手がいればいいってもんじゃない、いい監督がいればいいっていうだけじゃなくて、やっぱりまとめるという力を健吾さん以外の、まあ、どういう形、どういう発信力を持ってするのかなっていうのをすごく見てたんですね、うん、でやっぱり谷口選手なりのキャプテンシーっていうんですか、はい、そんなにこう言うタイプじゃないですか、ね、そうですね、はい、あんまり言わないですね。ですよね、はい、でそういうのは多分俯瞰しながら彼が見て、うん、かつキャプテンとしてやっぱ試合に出続けないと、うんうんうん、やっぱりその影響力って難しいじゃないですか。難しいと思いますね。やっぱ説得力とかも必要になりますから。そう、はい、だからやっぱり背中で見せながらピッチに立ち続ける、この両方やんないと、うん、あのキャプテンは務まらないと思った時に、やったな谷口。あ、まあそうですよ、結果もそうですしね、そう、はい、そうだ、個人としてもピッチに立ち続ける、うん、怪我で休まない、うん、長期はでチームを引っ張っていく、で要所要所でうまく多分声掛けもする、うん、だそれを分かんないですよ、中に入ってない、それをうまく1年いろんな試行錯誤をしながら、うん、谷口キャプテンがやったんじゃないかな。さすがだと思いますね、着眼点が。どうかな、いやと思いますね、うん、やっぱりキャプテンですから、うん、フロンターレのキャプテンっていうのは、うん、そんなにやっぱり簡単じゃないと。そう、僕も務めて、まあ、お兄貴さんもそうですし、まあ、伊藤博樹さんもそうですし、前任者の方たちもやっぱり素晴らしい方たちだったんで、
まあ、僕もそこに負けないようにっていうふうにやっていましたし、で、まあ、僕の下で小林選手がやって、で今谷口選手ですけど、やっぱそこのこう流れっていうのもよく理解した上で、そのピッチのところとあと言動のところですね、うん、まあ、すごくやっぱりキャプテンっぽくなったなっていうのは今シーズン特に感じましたね、うん、これって誰かのお手本やっても多分務まらないじゃないですか。そうなんですよ。健吾スタイルもあれば小林優スタイルもあるんで、はいはい、やっぱ谷口さんのスタイルで引っ張るっていうのを形作っていかなきゃいけない、ね、その通りだと思います。なんですよね、誰かの真似じゃできない仕事なんですよ。あの、誰かの真似をしちゃいけないんですよ。結局誰かの真似をしている間は多分本当のキャプテンシーって出ないと僕は思っているので、うんうん、それはあの小林もそうでしたし、やっぱり、はい、自分のカラーで引っ張っていく、 そこにちゃんと切り替えて割り切ったところからやっぱり良くなってくるんで、いや、ものすごい、もういい、来てよかった。終わっちゃいましたこれ。今日はありがとうございました。どうもありがとうございました。じゃあ健吾さん。はい。あ、じゃあ僕、そうですね、ピッチ上、オンダピッチの裏と、はいはい、オンダピッチの、はい、ババン。ほっ。まず上から。はい。オンダピッチの裏は、はい、プライムピアを上りだと、お選手、はい。で、オフダピッチのところは、まあ、清水マネージャーですね。おまあ、一つずつまず上から伺いましょうか、はい、まあ、あの上りに関しては、うん、もう本当に西岡さんが賞を挙げたのと同じ、うん、まあ、理由とか、要は彼はチームを引っ張った、うん、まあ、試合も出続けましたし、はい、まあ、とにかくこう、まあ、もともとね、声は昨シーズンもそのピッチ上でね、彼の声だけが鳴り響く轟きみたいなの、そのお客さんが少なくて感染もない中でよく響いてましたから、はい、まあ、今年はそれに加えて副キャプテンになったことで、多分より自分が引っ張らなきゃいけないっていうのを決意を多分固めたところはあったと思うんですよね。でやっぱり彼は特に最初こう、まあ、怪我のリハビリスタートだったんですごく難しかったとは思うんですけど、復帰してからのその存在感っていうのは、まあ、ありましたし、まあ、あとは個人的に18で入った時から見てるんで、よくぞここまで変わったなと。キャラクター変わったんですか。いや、多分もともとはああいう感じなんですよ。だけど、ますよね、はい、だけどやっぱ最初は出せなきゃいいわけですよ。やっぱ 18はやっぱりまあまあ先輩方ばっかりですから、はい、だからね、あの時いた人たちは、のぼりってこんなキャラだったのってみんなよく言いますからね。あ、そうなんだ。はい、だから隠してたわけですね、彼は。殻を破ってきたんですよ、徐々に年齢とともに。本性を表したっていう言い方の方が正しいかもしれないですけど、はいはい、で、まあ、今日の優勝報告会も、まあ、一人でこうマイクやりましたパフォーマンスするところもありますから、はい、要はすごく多分このフロンターレの一番大事にしているベースっていうのを多分一番分かってる、うん、僕の次に長かったんで去年まで、今一番長いですから、そこもちゃんと分かった上でいろんなことを、そのピッチ外のところもそうだし、ピッチのところでも両方やっぱり彼は良くなったなって褒めてあげたいなと思いますね。これは多分意識的に意欲的に、今年はやっぱり健吾さんがいなくなって自分がっていうのが、今日の優勝報告会のスピーチもそうですけど、そうですね、はい、変わったところじゃないですかと思いますね。多分いたら、僕がいたら多分やってないと思うんですよ。やってないっていうか、まあやってたとは思うんですけど、はい、あそこまで多分なんか愛がこもるようなコメントになってないと思うんですよね。僕がいますから、喋っちゃいますから僕も、うん、はい、そうだけど、やっぱり彼がそこをやってくれたのは今日見ててすごく嬉しかったですし、うんうん、だから割とすぐポンって取ってきましたね。そのオフザピッチのところ、はい、まあ、裏っていうか、まあそうですね、うん、まあ、今シーズン、まあ、ACL も含めて、はい、まあ、バブル、うん、コロナのところで多分そのマネージメントっていうか、はい、手配とか、うん、いろいろと多分もう二転三転することいっぱいあったと思うんですよね、だからそれでもそういうのにこう屈することなくしっかりと1年間チームが走れるように下支えしてくれた、相当できますから清水マネ、これチームマネージャーの仕事っていうのをもうぜひ紹介したいですね。いや本当にね、一回取り扱っていただきたいこの人、すごいですから、まあ、僕より下なんですけど、ね、年はちょっと下なんですけど、まあ、すごくみんな信頼してるし、あとこうビシッと言うときは言えるタイプなんでね。あ、そうなんですか。僕にも年上でしたけど、もう本当にこう譲れないときはもう譲らない、ただ柔軟にやるところは柔軟にやってくれるしっていう意味では、だから多分僕が多分唯一の年上だったんで、多分いなくなったことでもうかなり力はつけてるなって思いますけど、だけどやっぱり今シーズンね本当に大変だったと思いますけど、まあ要は穴を開けることなくしっかりと
まあ、彼だけではないんですけど、うん、もう本当に彼も含めてその裏方って呼ばれているスタッフの皆さんが本当によくやってくれた1年だったなっていうふうには思いますね。いやもうちょっとぐらいこれ言ったらこう譲なんか こっち側に来てくれるかなっていうところもこうピシッとこう、いやルールなんでみたいな、できないです、もう健吾さんでもそれダメですみたいな、あはいっつって許されない。だから彼にこう聞くとき、お伺いを立てるときは結構慎重にいきますから、あ僕が、はい、大体は通るってイメージがあるんですけど、はいはい、やっぱ彼を通すときには結構気を使うという、こういうふうに理論立てていかないと折れてくれないかなとか、 うまく話が進まないかな、もうすぐこうつついて、しっかりとした基準もあるんで、はい、彼を抜くのは至難の業でしたね。いいディフェンダーですね。そだけどその代わりやっぱり それ以外のところのこう裁量みたいなのはかなりしっかりとやってくれてたんで、もうちょっとフォーカスされてもいいな。いやこれ面白い、クオリティ高いですよ。まず8時では全員集合の全員ね、じゃなきゃね、こんなねしっかりねこう角度までそうちゃんと開いて、素晴らしいですよ、うんうん、まあ